コーヒータイム。今日はね、ワークスブレンドってやつですね。徳島のコーヒー屋からね、送っていただいたやつです。うん、いい香り。ちょうどね、今さっきなんですけど、その最近ね、だいぶ情勢が怪しいって言われてたウクライナなんですけど、ウクライナにロシアがね、侵攻したっていうニュースが入ってきて、ちょっとまだどのくらい被害状況かっていうのはわからないんですけど、まあ見守るしかないっていうのがあれですよね。特になんかできること何もないですもんね、うん、なんかライブカメラ見たら、特にね、なんかキエフの市内のカメラはね、なんか普通の日常みたいなね、車通りを映してましたけど、まあ、今後どうなっていくのか。まあ、キエフはちょっと東、西の方で、で、実際にね、そのロシアが攻めてるのは東の方、まあ、ロシア東側なんでね、東側って話なんですけど、まあ、今後どうなっていくのか。アメリカがね、軍事介入とかするのかとかね、NATO とかがね、軍事介入するのかとかいろいろありますけど、まあどうなんでしょうね。ひどいことにならなければいいですけどね。はい。まあそれとは別に、なんかね、今週の土曜日、なんか絆愛が、まあ今年、まあ今年度だったっけかな、ぐらいで、まあ活動を休止するっていう話が出て、まあ年末ぐらいに発表したのかな。で、それでその前のね、終わりのそのライブっていうのを無料で配信するって言ってて、で、まあ僕自体はその絆愛って全然見てなかったんで、特に思い入れがなかったりとかするんですけど、クエスト2でそのバーチャルを使ったライブみたいなのもやるみたいな。入っちゃった。はい、コーヒー入れ終わりました。なんかね、そのクエスト2を使って、そのバーチャル空間でライブをやるみたいなのをね、やるらしいので、ちょっとね、それに面白そうなんで参加してみようかなと思ってて、今考えてます。なんか土曜日の何時からとか言ってたかな、6時くらいだったかな、18時とかなんかそこ、19時だかなんか、18時オープンで19時開始とかだったような気がしますけど、でそれでね、ライブやるっていう話なん で他にも、どこだったかな、媒体は、Unext とか、なんかいろいろと4つぐらいね、配信媒体があるらしいんですけど、どこも無料でやってるらしいんで、やってるらしいんですけどね、せっかくだったらバーチャルのね、やつで 見たいなっていう感じなんで、ちょっとね、参加してみようかなと思います。VTuber のライブって、まあライブ自体がね、そんなに参加しないんで、まあちょっと、どんな感じになるのか、楽しみだなと思います。はい。じゃあコーヒーいただきましょう。はい、じゃあコーヒーいただきます。うん。香りがいいな。前にも一回飲んだんですけどね、このワークスブレンド。てか、このね、送ってもらった徳島のコーヒー屋、送っていただいたね、浅場さんっていうね、ゴジラインの、まあ、なんていうんですか、代表やってる浅場さんという方に送っていただいたんですけど、だいぶね、なんていうの、言い方は悪いですけど、コーヒー狂いの、そのコーヒー屋さん、まあ、コーヒー狂いじゃないとね、コーヒー屋なんか開かないとは思うんですけど、らしいんで、すごい面白いって話なんで、まあコロナとかね、まあいろいろ行ってみたいところあるんですよね、コロナとかが。まあ日本国内でね、旅行したいところがいろいろあるんですけど、まあコロナ明けたら、徳島とかにね、遊びに行きたいなと思います。ということで、いただきます。うん、おいしい。カサシのグラスでいいの？うん？別に。
今緊急で撮ってるんですけど、これ奥さんがなんかね、一人で開けてたシャンパーニュ、これがね、めちゃくちゃ美味しい。すごい、今日の疲れが吹っ飛んじゃうなってぐらい美味しい。最高。なんか一口飲んだら、勝手に一口飲んだんですけど、美味しすぎて勝手についで飲んでます。